Hi everyone, welcome to my channel. こんにちは、38歳ゆかりです。短期間2週間ダイエットをしてみた結果ということで、本日はお話しさせていただきたいと思います。アラフォー人生初めての2週間ダイエットを終了しました。結果は単刀直入にマイナス2キロという微妙な結果になってしまいました。目標5キロだったところが2キロということで終了いたしました。20代30代前半の時は食べなかったらすぐに体重が落ちていたのですが、アラフォーの壁を正直感じます。このチャンネルは20代半ばから30代の方が多いチャンネルになってるんですけど、視聴者様にはぜひ日々太らないように気をつけるということが本当に大事だということを伝えたいです。私自身痩せていた時の方がシワが目立ったりしていたこともあり、太った現在のことを肯定的には据えています。ですので痩せなかったからといって否定的に考えているわけではないです。でもやっぱり自分が着たいお洋服が苦しいっていうのが難点で、美容と健康のためにも引き続き今回気をつけたことを続けていきたいと思っています。今回私が気をつけたことをまとめていきます。めちゃくちゃハードというわけではないのですが、若い頃ですとこちらのダイエット方法ですぐに体重が落ちていました。アラフォーになってくると日々の積み重ね、継続がかなり必要になってくると思います。まあ、ただアラフォーでこうなったということは、若い方は代謝がいいので十分かもしれないですし、私の年代のような方は食事を少し制限してみたり運動を少し増やしてみたりして試されるのもいいかもしれないです。ただあくまで無理をされない程度にされる方がいいとは思います。気をつけたことですが、私が2週間どんな運動をしてきたか、どんな食事をしてきたかということをまとめていきます。そして私なりの2週間ダイエットの感想をお伝えしていきたいと思います。1つ目、運動量を増やす。30分から1時間くらい歩いたり少し走ったりして汗をかきながら有酸素運動を頑張りました。有酸素運動で内臓から脂肪を燃やして、筋トレで脂肪を燃やしやすい体を作っていくっていうのが痩せやすい体を作る基本ですよね。昔トレーナーさんから30分は軽くでもいいので走って、その後筋トレをするようにっていうのをよく言われていました。最初は本当に久しぶりに運動するのでめちゃくちゃきつかったです。まあ運動しながらシンガポールについて調べたり、 YouTube でダイエットのことを調べたりするのはすごく楽しかったですね。ちょっとながら運動になってしまうんですけど、時間が経つのが早く感じました。歩くときは数日は傾斜なしだったんですけど、徐々に傾斜を増やすようにしてにじむ汗がたくさん出てきましたし、筋肉痛になりすぎないしてよかったと思います。徐々に走るようにしていきました。運動していかないと筋肉量してしまいますよね。有酸素運動の後はお尻、ウエスト、腕や足などの集中的な部分筋トレをしました。今は YouTube でいろんな方がアップしてくれてるのを見て、バリエーションも豊富でとっても楽しめました。あと普段の生活で重いものを持つことが大嫌いだったんですけど、普段も筋トレと思って意識して持つようになりましたね。お米とかお水とかそういったものですね。精神面もとにかく鍛えられますね。日々トレーニング頑張ってる方本当に偉いしかっこいいと思います。ちなみにテニスもしました。硬式テニスですね。私昔中学生の頃軟式テニス部だったんですが、硬式とはちょっと訳が違いますよね。軟式のように硬式をするともうボールがポーンって飛んでっちゃうんで楽しかったですけど、まあ足と腕を両方一気に使うから楽しいし、もう30分やっただけで汗だくになりました。テニスは楽しめると思います。壁打ちでも私は好きなので楽しかったです。お恥ずかしいのですが15分痩せるダンスもやっていきました。動画も撮って公開しましたが、見ていただけましたでしょうか。途中からフィットネスアプリも活用しました。フィットコーチっていうアプリなんですけど、自分の体重身長理想体重を入れるとそれに応じたメニューを出してくれるので、ジムに行かなくてもお金をそんなにかけずにマット代だけでジムに行っているようなトレーニングメニューも活用してみました。自分の iPhone プレイリストから音楽を流してくれるので楽しくストレッチや有酸素運動筋トレできました。あと顔のマッサージとかもありました。まあ、YouTube のトレーニング動画は今日は足、お尻、腕みたいな感じでコツコツ日々こなしていきました。まあ、全部する日もあったんですけど無理なくやっていったと思います。2つ目、食事の量を減らす。インスタのストーリーでもお見せしていたんですけれども、食事の量はぐっと減らしてました。特に白いご飯ですね。食事の量を減らしたら体重は減るっていうことは分かっていたのですが、
全く食べないっていうのもストレスがかかるし、お酒の量も減らしてるし、あまり食べないだけだと体重がすぐリバウンドしてしまうっていうことも分かっていたので、まあ、ほどほどに食事制限はしました。最初の方はあまり痩せなくって焦っていろいろまた調べ出したんですけど、途中からスープだけで1週間で4キロ痩せたっていう方の投稿を見て、その方を参考にしたダイエットに切り替えました。スープは体も温まるし、料理も楽だし、タンパク質も取れるし、野菜も取れるしで満腹感が出るのでとてもおすすめです。こちらだとお腹が冷房で冷えやすいので、今後もお腹を温めて内臓を温めて痩せやすい体作りもしていきたいと思いました。内臓から健康にして代謝を上げて頑張りたいですね。ダイエット後半はお腹が空いたらゆで卵を食べるようにしてました。お腹の空き具合が劇的に収まるし、手軽におやつ感覚で食べれるので良かったです。半熟卵にしてスープの上に乗せると、白いご飯食べなくても満足感がかなりあるので、個人的には良かったなと思っています。朝ごはんを卵3つに置き換えて食べると痩せやすくなる研究結果も出ているようです。記録することも心がけました。インスタのストーリーでも記録してましたね。200キロカロリー運動して1000キロカロリーの摂取ぐらいにしておくっていうような計算はできたと思います。でもなかなかガツンと痩せないんですよ。3つ目、毎日体重計に乗る。以前の動画で先制してたんですけど、これはそこまでダイエットには関係ないかもと思いました。体が今日は軽いなって日は痩せてたし、ちょっと体重いなって思う日は太っていたので、ショックを受けて逆にストレスになっちゃうんですよ。体重計というより鏡を見て自分の体のシルエットでちょっとずつ整ってきたみたいな感じでモチベーションを上げていくのがいいかなと思いました。実際運動を始めてほんのり体が整ってきたので、今後のトレーニングも楽しみです。変わっていく姿をぜひ見ていただきたいですね。こんな感じに変わっていきました。体の変化なんですが、ウエストはそんなに変わらないんですけど、ここの線がしっかり見えてきたっていうのと、筋肉が復活してきたかなっていう風に思います。足の方もこんな感じで、ここに筋肉がなかったのが結構こう筋が出てきたので、まあ、いい調子なんじゃないかなと思っています。私腕にほんと筋肉がなくて、ここはまだまだですね。腕の筋肉を鍛えて、ここも緩みがちなので、きちんとこの辺りの筋肉まで鍛えられるようにしていきたいと思ってます。筋肉を作るっていうことが大事だなと痛感します。今密かに心を寄せているインスタグラマーさんがいるんですけど、この人です。すっごいムキムキなんですけど細いっていう、この人の体になりたいってワクワクしたんですよ。欲しがいもなく、無理だって分かっていてもこうなりたいってキラキラする、そういうワクワク感ってなんかちょっといいですよね。今からだと遅いとか、アラフォーと若い人は違うとか、もう散々言われてきましたけど、モチベーション高くコツコツトレーニング頑張っていきたいです。今後もインスタで美しい人見たらフォローしてモチベーション維持頑張りたいと思います。最後に、今回2週間ダイエットを宣言して良かったこと、大変だったことについてお話ししていきたいと思います。1つ目は自分の体に対して強く興味を持てたことだと思います。少し体が軽くなったので活発に動けるようになりました。なんかそういうこと言うと老人みたいですけど、ワンピースがパツパツだとそれ着たくないし動きたくなくなっちゃうんですよ。そのワンピースも少し余裕を持てるようになりました。体のラインですね。あと、ここをもっと良くしたらこうなって良くなるのになとか、そういう考えている時間も楽しかったです。そうなれるよう今後も精進していきたいですね。意思表示してすごく良かったなって思うのは、環境や自分を変えたいという意思が生まれたことですね。周りもダイエットしている人に対して無理強いしないじゃないですか。食べきれないものは遠慮なく食べてもらいました。ご飯屋さんに行っても好きなものをちょっと食べてあとはあげるみたいな、食事コントロールを周りに流されずに励んでました。食事のこのスタイルは今後も続けていきたいかもと思っています。体にもお財布にも優しい。綺麗になって素敵な場所に行って素敵な服を着てさらにワクワクしていきたいなと思っています。大変だったのは短期間だったので、少しプレッシャーでストレスを感じたことです。役者さんってすごいですね。役のために体を増減させるじゃないですか。短期間で自分の体重をコントロールするって本当難しい。ちょっと健康的じゃないかもですね。足痩せや部分痩せでこれっていうのが今回そんなに見つからなかったので、アラフォーでも健康的に痩せられる
るコツを見つけることができたらまたシェアしたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございます。こちらのチャンネルは女性に役立てばいいなと思うことをシェアしております。グッドボタンとチャンネル登録でまた次の動画でもお会いできると嬉しいです。目標はインスタでやらしくない水着姿、ヘルシーなスタイルをお見せできるまで頑張ります。これからも引き続き自分のできる範囲でダイエット続けていくので守ってください。インスタ、ツイッター、TikTok やってます。それぞれ違った SNS スタイルになってます。シンガポール美容やシンガポール情報もお届けしたいと思っています。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。